テクテク歩いて行こう。はい、サイちゃん本当ご迷惑をおかけしました。おネギ、おネギ、サイちゃんが捕獲してくれたから。なんかポツンと寂しそうにね、道路のど真ん中落ちた。だからね、SNS を上げて公開処刑してたんだよ。これで撃って、これで、これ、あーあー、てぃー、ワッコアウト。あー、明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今年もよろしくお願いします。なんかサイちゃんのことはまたあのゆっくり紹介できるんですけども、さすが鉄板焼きステーキイマジンさんで、お客さんが素敵。素敵なんです。今日、これがあったから巡り会えたって、あの、自己紹介できる範囲でこれ全国に流れちゃうんで、イエーイ、いつもタンクトップさんを、タンクポップさん、タンクポップは今日来てないんで、タンクトップは来てないです。はい、小川力人です。小川さんと、同じガモですね。ねー、ガモ小川さんはなかなかお会いできなかったんですよね。そうですね。いや、ウッドデッキは何回か行ってるんですよ。あ、遠くの方から見てて。そうですよね、車で通ったりとかですよね、奥様っていうこと。あ、じゃあ違うっていうことでね。ちょっと分けありなんで。あ、大丈夫これ。あ、じゃあモザイク。モザイクかけられる？かく。かけられるよ。かけられる？じゃあモザイクですけれども。俺もモザイクかけて。なんで？なんで？下の方に。チラ？下の方。チラ？あ、さえちゃん時間ないんですね。これから。全然時間ありますよ。あ、本当？あ、そっかそっか。あの、じゃあ今年のこれ今2020年1月1日の時点です。抱負をお願いします。はい、豆腐は、そうですね、豆腐は、豆腐で、あ、1丁か2丁食べようと思ったんですよ。すみません。あ、何、笑うとこ、笑うとこ、笑うとこでしょ今。いや、私至って真剣だったんですけど。あの、今年も誰がボケなの。じゃあこれ誰がボケ、ツッコミ担当。じゃあツッコんで、俺がツッコんだじゃん。あ、じゃあツッコミね。小川さんとの会話はもう、あ、そっかそっか、もうどこ取っていいか分かんないんだけど。あ、で、抱負は、抱負は、今年こそ結婚できるように頑張ります。あ、小川さん結婚してるの。はい、バツイチです、すいません。これ内緒なんですけどね、内緒ですこれ。だから全国だ、全国、みんなに。これ放送してんですか。放送し、あ、今はしてないから。あ、してない。じゃあここカット、はい、あ、別にいいですけど。いいならいい。何、誰がボケなの。カッコちゃんと突っ込んで、突っ込んで、ね、いや、ねで済ますんだね。だいたい生放送中のコメント見ていただければこんな人だなって分かると思う。ね、まあ、一生懸命頑張ってる。あら、素敵、見てくださってんですよ。はい、じゃあ、ダメだから言えないんでね。じゃあ、さいちゃんの今年の抱負お願いします。今年はね、まあ毎年同じなんだけど、はい、去年より笑う。去年より笑う。去年だってお笑いじゃないですか。もう足んないね。足んない。ずっと笑ってる人いるじゃない。俺、ああいう人尊敬するのよ。ずっと笑ってる人いるじゃん。自分の話しても自分で大爆笑してる。ああいうタイプになりたい。そういうタイプじゃないですか。まだ足りない。物足りない。十分だと思うし、ちょっと減らした方がいい程度のことだけど、本人的にはまだ足りないと。まだ笑っていきたいと。笑いますよ。はい、じゃあ、あの、無理やりでも笑うと服が寄ってくるっていうので、はい、じゃあ皆さんで大爆笑してこの場を終わりたいと思います。ちょっとこっちよ、行くよ。ね、そう、あの、笑ってるから楽しいんじゃなくて、うん、あ、違う違う、楽しいから笑ってるんじゃなくて、笑ってるから楽しい、笑うという、ね、そう、ガモで言うとね、口石早苗さんがよく言ってます。行きます。じゃあ行きますよ。せーの。やけどすんなよ。